ごきげんよう、山口愛希です。今日は日の丸行進曲を歌いたいと思います。この曲はですね、1938年、昭和13年の曲です。当時はたくさんのいろんな方々がこう口ずさんでおられたんではないかなと思います。国民歌ということで、たくさんのね応募があってこの曲が作られたわけなんですが、大阪毎日新聞、そして東京日々新聞の方々がまあ募集をかけて、なんと23,805通もの応募があってこの曲が出来上がりました。その中で選ばれた作詞の方が有本健二さんという方です。作曲されたのは細川武雄さんという方です。ビクターレコードからね発売されたこの曲、本当に元気になる曲だと思いますので、ぜひ聴いていただけたらなと思います。それでは聴いてください。日の丸行進曲。